こんにちは、ベーシックリーマニアチャンネルへようこそ。このチャンネルではビジネス、自己啓発、小説などようなジャンルの本を10分前後で要約して紹介しています。本を読む時間がない方、読みたい本を探している方におすすめです。私が感銘を受けたり、学びが多かったり、面白かったりした本を選んで要約しています。要約では本の内容だけでなく、私の感想や考察も交えてお伝えします。動画を見れば本の概要や魅力がわかりますし、もっと深く知りたくなるかもしれません。ぜひ動画の最後までお楽しみください。もし動画が気に入ったら高評価やチャンネル登録をお願いします。それでは始めていきますよ。タイトル、面倒くさがりの自分が面白いほどやる気になる本。クライマックスポイント、モチベーションを高めるためには自分自身へのご褒美を準備して、難しい仕事や勉強の後にそれを自分に与えることが重要です。複数のご褒美を用意し、その中から一つを選ぶことでさらにやる気を引き出すことができます。すべての課題に完璧に取り組むことは容易ではありません。仕事やタスクには優先順位をつけ、重要な2割に集中力を注ぎ、残りの8割は手抜きすることも大切です。このアプローチによって全体の効率を大幅に向上させることができます。手間のかかる作業を習慣化することも重要です。大抵の場合、3週間ほどで習慣になり、それが定着すると苦労せずに行えるようになります。日常の面倒を乗り越えるコツ。私たちの日常生活には面倒なことがたくさんあります。しかしそれらを習慣化することで意外にも苦にならず、逆に欠かせないものになることもあります。そう、それが習慣の力です。面倒くさがらずに最初の一歩を踏み出し、行動を習慣化することが重要なのです。習慣になると面倒なことも自然と行われ、苦痛を感じにくくなるばかりか、やる気を出す必要さえなくなるのです。ロンドン大学のフィリップ・ラリーの実験結果によれば、行動の習慣化には18日から254日かかることが分かっています。つまり最速で3週間で新たな習慣を身につけることができるのです。まずは3週間続けてみましょう。苦痛や怠け癖に立ち向かいながら、3週間で楽になることを信じて取り組んでください。その期間は途中で休むことなく継続することが重要です。休んでしまうと習慣化までの時間がかかってしまいますからね。また選択肢を減らすことも有効です。私たちの生活には数多くの選択肢が存在しますが、それが逆に面倒に感じられることもあります。そこで定型化という方法が役立つのです。例えば曜日ごとに決める服や定型のメニューによるランチや夕食など、生活に必要な選択肢を減らすことで選ぶ手間を省くことができます。著者自身も1週間の食事メニューを定型化しています。米国スワースモア大学のバリー・シュワルツの調査によれば、選択肢が増えるほど人は不幸になる傾向があるそうです。ですから選択肢を減らし定型化することで、面倒な考え事から解放されるのです。ただし選択を否定しているわけではありません。選択する自由は重要です。大切なことは選び、不要なことは定型化して面倒を減らすことです。分割して取り掛かる。大きな作業を一度に取り組むと、初めからこれは無理だと感じてしまいます。このような場合、作業を分割することが助けになるのです。大量の作業も細かく小さく分けると気が楽になるものなのです。これはスイスチーズ法と呼ばれています。大きなスイスチーズを一度に食べることは不可能ですが、細かく砕いて食べることで全てを楽しむことができるのです。目の前の作業が大きすぎると人はためらってやる気が出にくくなります。しかしそれを分割することでなんとかなるのです。分割する際のポイントは、これ以上分けられないレベルまで分割することです。大量の問題集を一度に解くよりも、毎日数ページずつ解く方が効果的なことも調査結果として示されています。
もしやる気が出ない場合は、この分割法を試してみると良いでしょう。仕事の面倒を乗り越えるコツ。困難な仕事や難しい勉強に取り組む際、人は後にご褒美があると頑張れるものです。自分が喜ぶご褒美を用意しておくと、やる気を維持しながら進捗できるでしょう。ただし、ご褒美は後回しにすることが重要です。先に楽しみを与えてしまうと、やる気が湧かなくなってしまいます。面倒な作業に取り組む際は、自分自身へのご褒美を用意しましょう。ご褒美は選択肢を用意することで、さらに効果的です。南カリフォルニア大学のスコット・ウィルターマスの調査結果によると、複数の選択肢の中から選ぶことでモチベーションが高まるとされています。ただし、選べるのは一つだけにすることも重要です。複数の選択肢があると、自分を甘やかす結果になってしまいます。2割に全力を尽くす。自分の仕事に全力を注ぐことは、素晴らしいことです。しかし、やはり面倒だと感じて、手を抜きたいと思うこともあるでしょう。そこで、私は本気を出すのは、全体の2割に止め、残りの8割は、手を抜くことを提案します。なぜなら、この方がやる気が湧いてくるからです。パレートの法則によれば、仕事の成果の大部分は、2割が生み出し、残りの8割は、あまり意味がないとされています。これは、ほぼ全ての業種や、仕事に当てはまるのです。自分の仕事を重要度や優先度に応じて分け、全力を尽くすべき仕事を選び、そこにエネルギーを注ぎましょう。重要なことを見極めることができれば、手を抜くポイントもわかるはずです。集中力の探求。マイクロソフトの調査によれば、業務中にメールによって中断されると、再び集中するまでに平均15分を要するとのことだ。私たちは集中して仕事に取り組める時間帯を持っているものだ。だからこそ自分自身にとって最適な時間帯を見つけ出すべきだ。その時間帯に集中力を発揮し、他の時間帯は流すことも可能となる。本気になれる時間帯は、一日の中で体温が最も高まる時間帯である。朝方の人は、午前中に全力を注ぎ込むことが理想的だ。毎日、一定のペースで作業を続けることは不可能だ。自分のリズムに合わせて、取り組むべきポイントと手を抜くべきポイントを区別することで、効率を上げることができるだろう。やる気を引き出す秘訣。物理学において、高い位置にある物体は、重力によって引き寄せられ、周囲の物体に影響を与える力を持つ。つまり、高い場所にいるほど、エネルギーが蓄積されているということだ。この考え方は、人間にも適用されるのです。寝ている状態や座っているよりも、立っている状態の方がエネルギーが高まり、やる気を引き出しやすくなるのです。もしやる気が湧かない場合は、まずは立ち上がることから始めましょう。何かを考える必要はありません。単に立つだけで十分です。驚くほど、位置エネルギーが心理的なエネルギーに変換されるかのように、立ち上がることで、次の行動にスムーズに移行できるのです。やる気を高める態度、それが立つということなのです。笑顔の魔力。私は、言葉の力で人の心を揺さぶる、プロのコピーライターであり、感受性豊かな書評家でもあります。感情は、表情からの影響を受けるものです。険しい顔つきをしていると、実際に不機嫌な気分になりますし、笑顔であれば、楽しい気持ちが湧いてくるものです。この現象は、フェイシャルフィードバック効果として知られています。私たちの脳は、表情からのフィードバックを受けて信じ込むのです。笑顔であれば、楽しいと思い込み、ドーパミンという快感をもたらす物質を分泌します。逆に不快な表情をしていれば、脳は不快な状態と判断し、乳酸などの物質を放出するのです。ですから、面倒くさい仕事ほど、満面の笑顔で取り組んでみましょう。嘘でも構いません。笑顔を作り出すことで、フェイシャルフィードバック効果が発揮されるのです。私たちは与えられた業務から逃げることはできません。しかし、やるからには楽しく取り組むべきです。笑顔でいれば、その気持ちは周囲にも伝わります。内なる力を解き放て、時には誰しもやる気が湧かない瞬間があります。
そんな時は思い切って歯を食いしばり、力強く手を握り、握り拳を形成してみましょう。これは心理学に基づく秘訣であり、攻撃的な動作をすることで内なるやる気が目覚めるのです。やる気とは攻撃性と密接に関係しているのです。脳は表情だけでなく姿勢にも影響を受けるのです。攻撃的な姿勢をとると脳はその姿勢に騙されてアドレナリンを分泌します。アドレナリンはやる気の源となるホルモンです。つまり攻撃的な姿勢をとることで自然と内なるやる気が湧き上がってくるのです。行動力を身につけるためにはやる気は感染するものです。感染効果という言葉があります。それは周囲の人から心理的な影響を受けるというものです。周囲がのんびりしていれば一人だけ頑張ろうという気にはなりませんが、逆にエネルギッシュな人と一緒に仕事をすると自然とやる気が湧いてきます。マイアミ大学のジェームズ・コインの研究によれば、詳細を伝えずにうつ病患者と20分間電話で話すだけで相手にもうつ症状が出たという結果が得られました。同様にやる気も人から感染するのです。自分よりも優れた能力を持つ人と一緒に行動することで行動力を身につけることができます。また憧れの人を真似ることも効果的です。例えば Facebook のマーク・ザッカーバーグはスティーブ・ジョブズを尊敬し、ジョブズのように1日18時間働くなど真似を続けたことが成功につながったと言われています。柔道金メダリストの吉田秀彦も古賀稔彦を憧れとし、武将髭や歩き方まで真似をしたそうです。このような模範となる人物を真似る行為は心理学ではモデリングと呼ばれています。憧れの人の真似をするなら、それが面倒なことでも苦に感じにくいでしょう。お手本を決めて真似ることで面倒なことも楽しく取り組むことができ、効果的に成果を上げることができるかもしれません。そして何よりも大切なのは行動を起こすことです。やる気が出ない時はまずは行動に移してみましょう。行動するうちにやる気も湧いてくるものです。やる気が出ないのは何も行動していないからとも言えます。行動は小さな作業であっても、外に出かけることであっても構いません。何かを始めることが重要です。関連性のない小さな作業に取り組むうちに、やる気が湧いてきたら、本来やるべき仕事に取り組むことができるでしょう。内なる力を解き放ち、行動に移すことで、やる気を引き出しましょう。やる気が出ない時には、やらない選択肢も考えてみるのも、一つの手です。と私は独自の視点で語ることができます。ピーター・ドラッカー氏はマネジメントの基本としてコスト削減の最も効果的な方法は活動そのものをやめることだと述べています。問題解決の選択肢として何も行動しないことを常に検討する必要がありますとの言葉には深い洞察が込められています。進行が全く見えない交渉に取り組む場合でもエグジットオプション離脱戦略を覚えておくことで心に余裕が生まれるでしょう。ただその選択肢があるだけで気持ちが楽になることもあるでしょう。飽きるとやる気が出ないとは似て非なるものです。同じ作業に飽きた場合でもエネルギーはまだ残っています。人は飽きてきたら休憩を取ることが一般的ですが、実は新しい仕事に取り組むことで意外にもモチベーションを保ちながら作業を続けることができるのです。例えば資料作成に飽きたらメールのチェックをしたり、新しいビジネス展開を考えたり、外回りに出かけたりすることでモチベーションを保ちながら業務を進めることができるでしょう。私たちはしばしば飽きるとやる気を失うを混同してしまいます。やる気が出ないと感じた場合は休憩する代わりに他の仕事に取り組んでみましょう。そのためには複数の仕事やタスクを抱えておくことが有効です。また強い意志力を持つためにはまず体力を養うことが大切です。体力がある人は意志力も強い傾向にあります。意志力トレーニングが難しいと感じるかもしれませんが、体力トレーニングは多くの方法がありその効果も目に見えてわかります。もし何事も面倒に感じるのであれば、まずは体力を鍛えることをおすすめします。
体力がないからこそ何かを始めることが難しく感じるのですから。最後に、本書にはすぐに実践できるテクニックやコツがたくさん詰まっています。文章も軽妙で読みやすく、まるで話しかけられているような感覚に陥ります。要約では伝えきれなかった内容もたくさんあります。例えば、1時間に1度は立ち上がることで効率が向上するというものや、使わないだろうと思われる資料の整理を一切しないというアイデア、赤いアイテムを身につけることでやる気が湧いてくるというものなどが挙げられます。これらは興味深く、すぐに実践できるものばかりです。ちょっとしたコツで前向きに自己変革を遂げられるかもしれません。ぜひ一度試してみてください。自己変革を望む人は勉強や行動の変化に取り組んでいます。しかしながら、変えたいと思いながらもなかなか実行に移せない、長続きしない、最初の一歩が面倒くさいと感じる、そんな人も少なくありません。私自身も面倒くさがりであり、変わろうと思っても行動に移すのは容易ではありません。しかし、この本では考え方や意識を変えるのではなく、環境や仕組みを変えることが成功の鍵であると主張されています。私たちが面倒くささを感じるのは自然なことであり、その感情を些細なコツによって和らげることができるのです。仕事をスムーズに進めるためのコツをつかみ実践している人は、その結果として成功を収めているのです。面倒なことは習慣化することで定型化され、生活の一部となります。例えば、日常生活での洗濯という行為は手間がかかるため、習慣化することで洗濯を省くのです。本書では、このような面倒くさいことに対して面倒くささを感じない方法や心理テクニックなどが紹介されています。今回の要約はいかがだったでしょうか？動画が気に入ってくれた方はぜひチャンネル登録、グッドボタンをお願いします。また、今回紹介した書籍を全文読まれたい方は、概要欄にリンクを載せてありますので、チェックしてみてくださいね。それでは次回の要約もお楽しみに。